ども五一に最上です。ですね、今日なんですけども、だいぶ前にはなっちゃうんですけども、柚塚礼さんのね、ダンスを語る、みたいな動画を出させていただいた時にですね、ちらっと触れてたんですけども、バレエのお話ですね。こちらですね、今度ね、12月22日、滋賀県の長浜市ですかねの、浅井文化ホールというところで二次開演なんですけども、そのくるみ割り人形、フロム五一から、西条と、国章出演させていただきますという話、なんですけど、これね、実は稽古もう行ってたりとかしてるんですけども、なかなかですね、僕撮ってた動画をね出すのがね、ちょっと宝塚の動画は出してるやないかって言われたらあれなんですけど、ちょっと、それに回す時間があんまなくってですね、でやっとちょっとまあ暇できたので、編集した、という感じの動画になります。これからね、多分ねそういう動画がポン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 出てくる、とは思いますが、この動画でお稽古風景などを見ていただけたらなというのとですね、まずくるみ割り人形ってなんやねんっていう話ですよね。まあね、どういった話かって言ったら、まあ要するにファンタジーです。クララっていう少女がですね、クリスマスイブの夜にドロッセルマイヤーっていうね、人から、まあ、くるみ割り人形をもらうわけですよ。ほんで、まあ、その夜になんか夢の中なのか現実なのかよくわからない、ですけども、まあ、くるみ割り人形のですね、世界に誘われてというか、なんというんでしょうかね、まあ、そこに入ってってですね、でネズミとバトルになる。ほんでまあ、くるみ割り人形に助けられ、でくるみ割り人形は、クララに助けられみたいなんで、まあ、くるみ割り人形が、勝利してですね、でまあそっからお菓子の国に行くことになって、ほんで結婚式かな、があってですね、ほんでまあそっから目覚めたら、あの出来事は夢だったのか、もしくは現実なのか、自分がくるみ割り人形に巻いてあげたリボンは今自分の手に持ってるこのくるみ割り人形にも巻かれてる、じゃあこれは現実なのか、それとも夢だったのか、ああみたいな。これ怒られるかな、こんな説明してたら。まあ言ったら、簡単に言ったらね、めっちゃ簡単に言ったら、簡単に言ってるけど、これは僕多分説明仕方悪いから、なんかようわからんかもしれないですけど、まあそんな話です。まあそれの僕と国章はですね、一幕、まあだからそのあれですね、クララの、お家で開かれてるクリスマスイブの夜の、パーティーの場面っていうのに出てます。で僕はそこのなんていうんですかね、まあクララのお父さんというか、まあだからそこの家主、みたいな感じでございまして、まあ国章はそこに招かれてる客みたいな、感じで、舞台に立って出ます。今回まあですね、ご覧いただくのはですね、何ですか、8月やったかな、8月ぐらいに、僕一人でこれ行った、稽古なんです。でまあまあそれをちょっとまあ見ていただけたらなと思います。フロム五一に最上です。ですね、今日その前言ってたね、くるみ割り人形のリハーサルにお邪魔するんですけど、僕まだ全然行けてなくてですね、今日が初めてなんですね。でちょっと国章くんはね、予定が合わなくって、僕だけのとりあえずの参加になるんですけども、まあどんな感じかちょっとまあ撮れたら撮ろうかな思います。はい、
ということで、いかがだったでしょうかというかですね、実はですね、お稽古終わった後にね、舞先生とですね、今日のお稽古どうでしたみたいな、のを、撮らせていただこうと思ってたんですけども、忘れてしまいましてね、うん。で、あっこまでしか映像がございませんっていうわけで、あんな感じの終わりになってるんですけども、うん。実はですね、本編の方でもテロップの方を入れさせていただいてたと思うんですけども、僕自身はですね、マイ・エコールド・バレエさんの、発表会の方にですね、何度か出演させていただいてるんです。うん。いただいてるんですけども、僕はバレエをやってるわけでもなければ踊れるわけでもないんですよね。この体で踊ってたら結構すごいなと僕は自分では思ってるんですけど、そういうわけではございません。てか何ができんねみたいな感じでございます。はい。で、もちろん国賞の方もですね、今回動画にはね、出てないんですけど、次回ね、9月に一緒に行ったやつがあるので、それでは出演というか、それで動画出てきますけど、うん、その国賞もですね、バレエを踊れるわけでもないんです。はい、そうなんですよね。うん、でも、フロム51全員なんですけど、一応演劇やってたになるのか、やってるになるのかよくわからないですけど、やってたんですよね。うん、そういうのはあるんですけど、そういう、踊るとかは全然できないんですよね。うん、ただ、今回ですね、うん、
フロム51として、まあ、このマイプロジェクトっていう、このプロジェクトに参加させていただいてるんですけども、うん、まあ、だからそのフロム51として参加してて、フロム51の中から僕と、国章が、マイプロジェクトの方に出演させていただいてるという、形にはなるんですけど、うん、なんでやねんっていう話ですよね。こんな踊れない僕たちが、なんでこれに参加してんねんっていう話なんですけどね、うん、このマイプロジェクトっていうのはですね、地方創生と芸術振興を、目的にしてるそのプロジェクトでございます。はい。で、まあ、未来の子どもたちに地域格差をつけないだとか、障害の有無で隔たりを設けないだとか、まあ、高齢者との交流を持つとかね、うん、そういうのを、まあ、その架け橋として、この芸術バレエですね、芸術としてもこのバレエっていうのを、まあ、普及していこうっていう、まあ、活動が、まあ、そのマイプロジェクトになっております。で、まあ、まあ、そこに、まあ、賛同して、今回参加しているという形になります。はい。で、まあね、その地域格差っていうね、まあ、ことなんですけど、まあまあ、本当にね、僕はやっぱり、まあ、大阪でも結構、田舎の方に住んでまして、で、まあ、それでも、まだ、やっぱりね、劇場って言っても、まあ、電車で1時間ぐらい行ったら劇場あるし、まあ、結構触れ合う機会っていうのはね、まあ、てか宝塚もう車で1時間ぐらいでピュッて行けるし、まあ、あるんですけども、うん、なかなかやっぱりね、この演劇というか、まあ、芸術というか舞台芸術ですね、うん、まあ、それに触れ合う機会っていうのは、やっぱり僕はみんな結構平等にあるべきかなと、は思っててですね、うん、まあ、そういうところにすごく僕はすごく、賛同したというか、うん、まあ、それがあってのプロジェクトでございます。でね、これ概要欄の方に詳細とか、まあ、ホームページとかね、載せてますので、まあ、そちらをご覧いただければと思います。チケットも発売中でございます。まあ、長浜の方がね、これをご覧になってたら一番いいなと思うんですけども、こんなのがあるんやでっていうのを、ぜひですね、周りの方とかにもね、広めていただけたらというか、思います。まあ、長浜の方じゃなくても、長浜とかっていうか滋賀県とかにね、まあ、そこら辺に住んでる方に知り合いとかお友達とかがいたら、こんなんあるらしいから見に行ってみたらみたいなことを、広めていただけたらなと、思います。はい。ということで、まあ、フロム51の西条でした。ではまた。